もレトロパチチャンネルをご視聴くださりありがとうございます。今回は令和6年6月にお邪魔した広島ホールさんのライブ配信編集版をお届けしたいと思います。冒頭のエクスチートジャックは浜松の丸松パチンコ様での収録動画となります。合わせてフルーツパラダイスは入れ替え済みの機種となりますので、現在は設置されておりません。梅雨もそろそろ明けるかと思い、夏先取りで動画最後に昨年長島温泉で撮影した花火大会動画を5分程度入れさせていただいておりますので、たまには花火動画もお楽しみくださいませ。
個目。2個目。3個目。ラスト。ですよね。黒丸丼していきます。
トがオフになってます。今、やっと見れました。この台も浅石よく打ちましたね。当たる気しないので跳ね物へ移動。また後ほどありがとうございました。
9キロしかないです。